デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。まず、Thermomix TM31の電源を切り、すべてのコードを外してください。安全第一です。次に、必要な工具を用意します。用意する工具は、ドライバー、プラスとマイナス、ピンセット、クリーニング布です。これらは、パネルを交換する際に非常に役立ちます。次に、パネルを取り外すために、背面にあるネジを外します。プラスドライバーを使用して、ネジを慎重に取り外してください。角ネジをなくさないように、場所を決めて保管しておくことをお勧めします。ネジを外したら、パネルを優しく持ち上げて外します。この時、内部の部品を傷つけないように気をつけてください。パネルが外れたら、内部のクリーニングを行います。クリーニング布を使って、内部のホコリや汚れを丁寧に拭き取ります。もし、内部が非常に汚れている場合は、湿らせた布を使って、さらにきれいにすることができます。パネルを取り外した後、新しいパネルを取り付けます。新しいパネルを正しい位置に合わせて、押し込むか、はめ込むようにします。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。私たちのサービスは、電話不要、移動不要で、あなたの手間を省きます。新しいパネルがしっかりと取り付けられたら、先ほど外したネジを使って固定します。ネジを締める際は、均等に力を入れて、パネルがしっかりと固定されるように注意してください。すべてのネジを締め終わったら、最後にパネルの周りを確認し、隙間がないかを確認します。最後に、Thermomix TM31を電源に接続し、動作確認を行います。正常に動作しているかどうかをチェックし、問題がないことを確認してください。もし不具合が発生した場合は、修理前の見積もり提供が可能です。私たちの専門診断を利用して、必要なサポートを受けてください。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。